耳を食べ歩くな。おお、出たぞ嵐の転校生。今日もいいバカっぷりだな日向。早速愛の告白タイムか。あっさまー、今は自由時間じゃない、さっさと持ち場に戻れ。会長冷たいんじゃないの。どうやら最近の私は少々厳しさが足りなかったようだ。うずいか、もうやめてください。会長助けてください。何やってるんだお前ら。仲良く掃除してるだけだよ。嘘ですよ、なんだかわからないけどずっと僕引きずり回されてるんです。わかった、その変態は私が引き止めておくから。まったくお前は姿を見ないと思ったら何してんだ。今のうちに逃げろ。日向も来い。何、誰かさんにやきもち焼いて拗ねてただけ。悪い。悪いに決まってるだろ。そんなことがサボりと雪村をからかう理由になるか。立派な理由だよ。もういいから早く掃除しろ。お前ほんと野生児みたいだよな。つか中身小学生だろ。あ、そうか。お前何の目食ってんだ。いろんな意味で怖いもの知らずなやつだな。あ、どうした日向。おい、お前薄井さんに何。やっぱお前かっこいいな。おお、筋肉も結構あるんやなお前。おい日向、いろいろ危なすぎるから。俺も女やったら惚れちゃうかも。ダメですよそんな不用意な言葉を。だってなんといっても相手は薄井さんなんですよ。あ、なんかまずいのか。まずいっていうか襲われても知りませんよ。何言ってんだ、俺男やで。薄井さんはそんなの関係ないんですよ。お、なんやろあのうまそうな赤い実は。ちょ、待ってください新谷くん、話がまだ。座禅や掃除だけでなく食事や入浴、トイレなども全て修行の場です。本来は一切の仕事は禁じておりますが、今夜に限り多少の会話は構いません。では、いただきます。スクが、カレーってお椀に襲うものだっけ。つかこれ肉かと思ったらこんにゃく。こんにゃくカレーって。おかわり。おい、日向。おかわりはございません。足りんよ。もっと食物のありがたみをゆっくり噛みしめ。噛みしめたけど足りん。すげえ腹減ってんの我慢しちょったんに。はあ。ったく、なんでこうも心配ばっかりさせるやつなんだ新谷は。どこ行ったあのバカ。ないな懐中電灯。明かりがあったら山の中に食い物を探しに行けると思ったのに。何勝手に蔵に入ってんだ。泥棒にでもなるつもりか。美咲ちゃん、違うっちゃ。ちょっと懐中電灯を借りようと。黙れ、さっさと出るぞ。こんなところ寺の人に見つかったら。おかしいな、どうして開いてるんだ。おい、誰か中にいるのか。誰かが閉め忘れたんだな、まったく。鍵かけられた。開かない。他に外に出られそうなところないよ。とっさに隠れてしまったんだ。あの状況ならまだ正直に出たら話を聞いてもらえたかもしれないのに。でもこれって密室に二人閉じ込められてドキドキっていうやつなんじゃ。大丈夫、俺こういうのこの前漫画で読んだとこやから。まず食材の確保で、あとだだだ暖を取らなきゃ。いや全然寒くないんだわ。携帯ないし無線か。やっぱり無線って。あと、あでもどうしよう、朝まで裸で抱き合って寝るなんて。俺にはまだ。何の漫画を読んでたんだお前は。ちょ、美咲ちゃんもドキドキせんの、二人きりや。なんで私がドキドキするんだよ。それより早くここから出る方法だな。俺、ん？俺たちも16の男と女だよ。新谷、美咲ちゃんは俺のことそんな風に思ったことないかもしれんけど、俺美咲ちゃんにはちゃんと男として見てほしい。この
んだ、どうした？いや、なんかやっぱこういうの恥ずかしいな。ダメだ、どうしよう、むっちゃ顔熱い、赤くなっちゃうよな、俺。ちょ、そんな見んで、恥ずかしい。見ろと言ったり見るなと言ったり、私にどうして欲しいんだ、お前は。どうって、そりゃ俺と男として見て欲しいんでしょ。お、薄い。じゃあ俺は見てあげるよ、男として。昨日からずっと何なんだお前ら、ところ構わず喧嘩するな。喧嘩じゃないじゃん、これは男と男の熱い対話やってな、たくみ。そうだね、三下くん。やけん俺は新谷ひなた。あれ、そんな名前だっけ、男としては三下くん。三下じゃないじゃん。じゃあうざさの面では一流くん。それも違う、静かに反省してなさい。このままじゃ俺全身くまなく刺されて、明日の朝にはまるで別人のようにパンパンになっちゃうんかも。そりゃ大変だ。匠は平気なんか、さっきからすんごいかいっぱいいるのに。モテモテでよかったじゃない、三下くん。相手は蚊だけど。だから三下って。騒いだらまた会長に叱られるよ。ああ、なあ、匠って美咲ちゃんのこと好きなんか、つーか二人は付き合っちゃうのか。付き合ってたらこんな面倒なことしてないだろうね。あくみ、なんか食いもん。ああ、今夜はバーベキューって。美咲ちゃん、なんで新谷もいるんだよ。みんなが女子のところに行くって言うけん、俺も美咲ちゃんに会いたいなって。なんかこういうのすげえ楽しそうなんやもん。先生の目盗んでさ、女子とワイワイトランプとかで盛り上がって。新谷、こいつらがトランプごときで満足しそうな目をしているか。さすが鋭いな、会長は。全員突撃。やってんだ俺の美咲ちゃんに。乱暴するやつは誰だろうが許さん。その手を払って。誰がお前の美咲ちゃんだ。いい加減空気を読め。こいつらは今正気じゃない。こんな状態で私のところへ行かせたら絶対こいつら楽事態になるだろう。大丈夫だよ会長、俺らただ遊びに行くだけだし。待て、何これ、鬼ごっこ。俺も混ぜて。うそい。じゃあ俺、鬼、早く逃げないと捕まえちゃう。おい、なんでこんなことに。薄いのやつ。だったら私も鬼だ。じゃあ俺も。それじゃあ遊ぼっか。鬼ごっこはまた今度、平和なルールで遊びましょう。鬼ごっこって言ったのに、なんで追いかけない？みんな逃げちゃったのに。それでいいんだよ、追い払うのが目的なんだから。これって鬼の勝ち？おう、勝ちだろ。あいつら匠が来てからなんか様子が変わっちゃった。ああ、そりゃ薄いは他の男子に一目置かれてるみたいだからな。ああ、それは俺もこの林間学校で嫌というほど分かった。お前すげえ男やな。何がって、いろいろやってとにかくすげえと思ったんやっちゃ。ボキャブラリーが少ないんだね、三下くん。三下言うな、あと難しい単語も使うな。バカだねって言ったんだよ三下くん。何？いや、気にしないでくれ。なんだ、まだいたのか。ずいぶんな言い草だね。ちょっと付き合って。なんだこいつら、喧嘩ばっかしてると思ったら案外仲良くやっていけそうなんじゃないか、プーとか思ってたでしょ。なんだよお前、気にするなって言っただろ。あいつにもそうやってはぐらかしてきたんだ。うっ、ねえ、相沢にとって
あいつは特別な男。特別って別に、そりゃ幼なじみだから他の男子より付き合いはあるけど。ついつい目で追っちゃうほど心配したり。いつの話だよ。さあ、いつもそうなんじゃないの？あいつのこと気にしてるじゃない。それ気にするだろ。あいつバカだし、問題行動ばっかするし、とにかく厄介だし。でもお前の方がもっと厄介だ。あ、放水。もう限界。あいつのせいで無駄に消耗した。あ何がおかしいの？いや、男子はもうバーベキューやる時間だぞ。腹減ったなら早く。無理。もうしばらく動けない。あ、雨上がったな。